はじめまして、こんにちは。私の名前はMDサノワルカン・サニと申します。サニと呼んでください。バングラデシュのボリシャル県から来ました。今、ナランゴンで住んでいます。私の生年月日は1996年の12月の24日です。今、29歳です。私の家族は4人です。母と弟と妹と私です。私は独身です。私はユナイテッドポリテクニックで合格しました。その後、TTC で勉強して JLPT-N4 合格しました。そして農業の試験合格しました。私の農業の経験4人あります。最近米を作っています。前にトマトとかじゃがいもとか果物を作りました。趣味はリヨコです。どうぞよろしくお願いします。